かんないですね。はい、これはもう皆さん、うん、こんにちは、札幌占い美容室早間貸の後藤です。今回も、サロン終わってからですね、なんだろう、はい、また動画の配信をしていきます。今日まだちょっとカウンセリングを一切、これリアルにカウンセリングしてないんですけれども、今日何がやりたいですか？今日は、はい、髪がちょっとプリンになってきたので、はい、春っぽい色に染めたいのと、あと夏に向けてくるくるにパーマかけたいと思ってました。あ、なるほど。じゃあパーマかけてカラーか、カラーで春色にしたい。パーマの後にカラー、色パーマ落ちそうだな。はい、明るくしたいですか？あそこまでは今ぐらいで大丈夫ですか？ちょっと明るくなっても大丈夫です。今も明るいですもんね。ですね。そうか。今言われたオーダーだと、基本的にパーマかけた後にカラー剤を毛先まで塗らないとダメになってくるんで、そうするとパーマ落ちる可能性が非常に高いですよね。それがちょっとどうかなっていうんで、大体パーマかけるときは根元染めだけにちょっとしていただいたりとかしてるんですけど、まあそこでまた秘策があって、じゃあカラーじゃなければ大丈夫だってことなんで、根元は、通常のカラーで明るくして、毛先のパーマかけたところはトリートメントのカラーっていうので、まあ、そこまで色は入らないんですけど、それでちょっと対応したいなと思います。ちょっと、まあ、細かいちょっとオーダーの打ち合わせはちょっとこれから、動画で長くなっちゃうんで、聞いてみたいと思います。じゃあ始めていきます。はい、よろしくお願いします。カットしていくんですけれども、ですね、これからパーマ、カラー、トリートメント、カットってしていくんで、それを2時間で収めたいと思うんで、ちょっと今日は説明がちょっと薄いかもしれないんで、そのままちょっとふわっとやっていきます。あんまり説明してると時間かかっちゃうんで、ね、まず、ベースのところが揃ってないんで、ここを切ります。もう怪我したんですか？関係ないです。毛先のところを切っていきます。それから僕ちょっと思ったのが、前髪のラインをもうちょっとここをかっこよくつなげられるんではないかなということをさっき思ってですね、その方がかっこいいんじゃないかなと思って、ハートもちょっとこの辺から持ってきて、でここをもうちょいつなげてみたらいいかなと思うんですよね。で徐々にこっちも伸ばしてたらどうですか？この前髪とつなげた状態で全体に、はい、さっきは前髪と横って分けてましたけど、いいですか？はい、なので前髪とサイドをダミーでつなげていきます。ダミーでつなげってどういうことかっていうと、前髪はこの長さで直接つなぐと短くなっちゃうんで、ちょっとこう長く見えるような感じで、この長さよりも髪の毛をカットで長くします。ちょっとやってみます。やり方としては、今 R2 セニングっていうのを使ってるんですけど、今この長さですよね。で前髪をここから長くしますね。カットで長くするってちょっと変な感じなんですけど、詳しい説明はこの辺をちょっともうブログを見てください。今日はちょっとそのぐらい余裕がちょっとないので、これで前髪長くなったんですね。実際見てる人分かるかな、これ前髪実は何センチか長くなってるんですよ、カットで。これはここからのラインにぐるーっとコンベックスで徐々につなげていってる感じなんですね。
たけど、完全につなげちゃうと短くなっちゃうんで、コンベックスで緩くつなげる感じです。こういう展開図です。こういうふうにつなげてます。はい、前に持ってきて、イングラを記憶させてコンベックスにつなげていきます。それだけでこの前髪サイドがつながっていきます。今度こっちですね。そんなにこっちのコンベックスがちょっと実は難しいんですけど、なぜ難しいかっていうのは、こうやって切っていくと体の方向上ちょっと難しいんですけど、ちょっとやり方があります。ちょっとこれは難しいかもしれないですね。ここからコンベックスでつなげていきます。どうやるかっていうと、これ理解できる人ちょっと少ないかもしれないですが、同じようにこういう風に入れてるんですけど、こっちの面を切りたいので、ここに持ってきて、ちょっと分かんないですね。はい、これはもう皆さん何回も動画を見てくれればできるようになると思います。スローモーションで見てくれれば。ここからコンベックスにつなげていきます。こんな流れで僕やってましたけど、全然なんか分かんないけど笑ってたんですよね。ここで笑ってたんですか？いや、なんか大丈夫かなと思って言っちゃってんじゃないかな。いや、やっぱり言っちゃってるかもしれない。静香さん言っちゃってます。あ、静香ちゃんって方はその前の動画の方ですね。ブリーチしないでグレージュカラーをしたいと言ってた、そちらの動画見てください。はい、常に笑ってるので、お友達なんですね。はい、偶然というか、はい、カットはまあすごくシンプルにいきます。この間やったやつと同じような感じで、真上の方に上げて、これちょっと方向を変えた方が見やすそうなんで、こうします。まあ、角度はここです。真上です。いいですか？そのとこにやって、前側に持ってきて入れます。これはね、簡単なレイヤーの入れ方なのですぐできます。いいですか？こことこっちはね、逆から入った方がいいです。ハサミの位置は、左右同じ方からハサミを入れないと変わっちゃうんで、こっちに回り込んでサイドチェンジでやっていきます。そうしないとちょっと左右が変わっちゃうので、はい、ここはまっすぐのラインですね。でそのまま持ち上げて、はい、角度をちょっとやりますね。どういう角度で持ち上げてるかっていうと、ちょっと動画見れちゃうかな。こういう角度ですね。こういう感じです。はい、で今度バックセクションですね。バックセクションを今度切るんですけど、まあ、これいつも言ってるんですけど、耳付け根から逆の耳の付け根までのここですね。この部分は切らないでください。ここは重さですから、この重さがなくなるとロング伸ばしていくことができなくなります。ですので、ここをちょっと省いて他の部分を上に持ち上げます。ちょっと動画で見えないかもしれないんですけど、毛先を切ります。いいですかね。ここを、シェイプして上に持ち上げて、ちょっとカットしていきます。で今度そしたら、今度このここのラインを切れてないですよね。ここもこういうラウンドしたような状況、ラウンドしてるようなベースで、はい、ちょっとつなげて角を取っていきます。こっちも同様に、サイドとバックをつなぎ目を取っていきます。はい、これぐらいでもうちょっと終わりですね。で、顔周りのところをちょっとこう、なんていうのかな、かっこいい感じにこうつなげたいっていう時は、ダイバルタンとかでここをですね、なじましていくと、ちょっと長いスタイルになるんですよ。ちょっとやってみましょう。こういうような感じにしていくと、
先ほど短かった前髪がカットによって実は長くなるっていうような方法です。これは今何やってるかっていうと、先ほどぼかしてセニングで切ったラインをヤスリをかけてるような感じにしております。それによって流れやすくなったりとかしますね。シルさん、なんで笑ってたんですかね。笑うとこなくないですか。結構このぐらいのトーンでガチでやってましたね。ああ、いや多分真面目っていうかリアルだったからじゃない。ああ、それリアルに笑ってた。多分真面目すぎるところ。そうですね、真剣にやってるっていうのが面白かった。なんか吹き出しそうにしてましたからね。ああ、多分真剣なやつ苦手なんで。あ、そうなんですね。結構真剣じゃないですか、割と。そう、いや結構説明してるんで。めっちゃガチ真剣です。それがツボに入ったんです。浅いですね、ツボ。超浅いツボが。超浅い。はい、動画の、1個下の動画の人見てください。ツボが浅すぎて常に笑うっていう。謎の。で、マリモッコリに似てるって自分で言う。家にマリモッコリがたくさんプレゼントであるらしいです。すごい早いですね。こういうので多分ツボに入ってたのかな。あ、これ今ね、枝毛っていうかそのつながりの面をちょっと作って、枝毛、はい、ここのね、つながりの面を作ってですね、まあ、枝毛というかカットラインを全体的にちょっと揃えるような加工感じでやってますね。これで結構流れるスタイルになったので、ただ非常に今、ダメージのレベルが結構高くてですね、パーマが正直綺麗にかかるのが難しいかもしれない。これは、今日はデジコアパーマやらないんで、まあ、通常でどこまでやっていけるかっていうのをちょっと綺麗にかけていきたいと思います。デジコって何ですか。デジコアパーマっていうのがそのちょっと新しいのあるんですけど、そうなんです、時間が足りないです。それなんか違うんですか。それはちょっと違いますね。デジタルパーマと普通のパーマの中間ぐらいなんですけど、デジタルパーマのメリット、普通のパーマのメリットを合体させて作ったものです。素晴らしい。はい。っていうのがデジコアなんですけど。それは時間かかる。それね、時間かかるっていうのもそうなんですけど、やってもいいんですけど、動画で見せたくないんですよね。ぶっちゃけな、いや、本当冗談だっけ。え、なんでですか。いや、それはちょっと無料じゃちょっと見せれないんですよ。ああ、そう、ちょっと教材用のやつなんで。教材用やり方はちょっと見せれないんですよ、ぶっちゃけな話。なんでちょっとこのお弟子さんではできないんですよね。別のとこでじゃないと。そういう大人の事情がちょっと大人の事情があります。結構広がっちゃってるんですよね、この辺が。普通にパーマかけるとボワーってなっちゃうんで、なんかその時のノリで考えます。ちょっと結果いいようになればいいですもんね。パーマかけます。浸透剤今つけてます。で、今回は使用する薬剤としては、まあちょっとかかりづらいってこともあって、毛先ダメージあるんですけど、システアミンでいきます。ステアミンをちょっとつけていきたいと思います。今日は泡塗布です。こちら泡のやつですね、ポンプに、作っています。で、ちょっと垂れやすいんで少しこれやってるんですけど、ちょっと後ろ見せましょうか。どういう風になってるかっていうのはちょっとね、このぐらいの距離で見た方が分かると思うんで、今これ泡出てるの分かりますかね。バンバン出てますよね。はい。で、この時点から還元が始まります。カラーカットパーマ2時間トリートメントか、ちょっとかなり厳しいと思うんですけど、まあ、ちょっとこういうところで時間をね少しこう節約していかないとなかなか入らないですね。
はい、今日も最後まで動画見ていただいてありがとうございます。まあ、毎日頑張って動画撮ってますので、チャンネル登録だったりとか、あとなんかこういう企画やってほしいよとか、そういうコメントいただいたら、それっぽい誰々芸能人の誰々みたいなカットしてほしいよとか、例えばですけど、まあ、なんかこういうの見てみたいよっていうのがあればコメント欄にください。チャレンジしてみたいと思います。はい、今日はどうでした？すごい別人になりました。なりました。はい、パーマもかけましたしね。はい、すごいこんなにくるくるになると思ってなかったので、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。真面目な感じですね。ありがとうございます。はい、また、明日も皆さん見てくださいね。はい、ということで、今日もお疲れ様でした。ではバイバーイ。